ちょっと話題変わって、国政 の統一教会の救済法案の関係で、今日自民党の方がですね、修正案、寄付勧誘時の配慮義務を遵守しなかった場合に公表するとかを盛り込むと野党側に説明したんですが、これ評価と現状まだ審議も始まってないので賛否というのはあれだと思うんですが、現状どういう認識か教えてください。令和は、ありがとうございます。政策審議会長の大石明子と申します。令和は消費者特別委員会というところの委員にはなっていませんので、報道で、そういったことを知るというような状況ですので、それに対して、今まさに審議を進めているということで、今これこれはこうですってお答えできないんですけれども、少なくともその昨日の日曜討論でも申し上げたんですけれども、当事者である被害者2世の方ですとか、そういった方を支えてきた弁護団の方が、そのかなりの、もうこれ誰も救われないだろうと、救われるとしたら統一教会だっていうことを被害者の方が動画で告発されたりしている状況の中で、そういうちょっとした修正でというところは、難しいだろうと思います。そのあとは他にも、野党が、野党は1年以内に不足で1年以内の見直しと、で与党案というか閣法の方では3年だったのを2年とか、そういう取引が進んでいるようで、そういったその駆け引きっていうので野党が推してるっていうのは、言っていいことだとは思うんですけれども、やはり根本的にこの法律で統一教会の被害者を救いたかったっていう、そういう目的を照らしたときに、ご本人が一切救われないと、封じ込める、私たちの意見を封じ込めるためじゃないかとまで言っているものっていうのは、論外でしょうし、でそもそもまだ現状自民党の中で統一教会との癒着っていうのがまだまだ報道が続いてますよね。で事後で見つかったら、そうやったかなって、なんか忘れてたけどみたいな感じにしぶしぶ認めていくというのが今の続いていますので、やはりこの国会じゃなく、もう次の国会でも特別委員会の設置をして、統一教会と自民党がいかにズブズブで一体的であったのか、それを明るみになる中で、今でも 数人辞職されてるんですから、もっと辞職していく人たち、ほとんどじゃないですか。そして自民党が終わった時、それが本当の救済だろうと私は根本的には考えるんですけれども、その法律は出た法律として一定審査して、令和新選組としての党の態度を決めたいと思いますが、今まさに審議中ですので、ここで結論付けたようなことは控えたいと思います。ご容赦ください。